前菜です。ちょっと洗うの忘れちゃったんですけど、すごいね。じゃん、塗りますか。うわ、タコでけえな結構。
ないと無理だ。おお、うまそう。雑。はい、できました。いただきます。いやー、ちょっとまだ米が硬いね。うん。もう理解しましょう。